さーってまだ55キロのまんまやっけ。あれたこ焼きくんってそんな太ったの？だって55キロから3キロ痩せたんじゃなかったっけ。たこ焼きくん太りすぎじゃね。またなんか痩せないといけないの私は。ちょっともうつらいなんでそんなに痩せなきゃいけないの。なんかラップってどこで使うんだろう。ヨガ半身浴、あでも半身浴やる必要ないか。体重も増えるのか。せちがらい世の中。まったく。休日はバイトしたいですよね。休日はバイト、でもまたエスティ君だったら平日もちょこちょこバイトしてった方がいいか。最終的に5キロ太る。え？何その魔法の食い物。なんか逆になんか貧困のさ土地とかにあげたらいいんじゃないかな。その食ったら5キロ太る食い物。この飽食の日本にはいらないと思うんだけど、その食べ物。明日食べるものもないみたいな、そういった土地にあげたらいいんじゃないかな、その食べ物は。今日の予定はと、あとトール君かな。誰だろう。はーい。あ、トール君。せっかくのお休みなのに邪魔しちゃってごめんね。まあ、これでちょくちょく来てくれるんだったらデートを誘う必要ないですよね。あのさ、もし暇だったらそのどこか行かないかなって思って。でかい箱に入ってるセット品で我慢できず全部食べた。すごいね。全部はあかんね。もうろちん。1回目がプラス1、2回目がプラス2、3回目がプラス、わあ、どえらいこっちゃん。いいの？嬉しいな。じゃあ行きたいところに合わせるよ。まあ外出でいいですかね。いやぼちぼちなんかお部屋とかでなんかイベントあったりするかな。なんかお部屋とかでなんかこうしましたみたいな、そういう何をとは言わんけど、2人は一線を越えましたみたいな。お腹減ったんじゃない？あら僕何か買ってこようか。イベントは変わんないのね、ここの。うん、待ってていいよ。そういうのはないの。大丈夫。お好み焼きとクレープどっちがいい？大丈夫か、痩せて食い物好みが変わったりしてないか。今イケメンになったからクレープの方が似合うからクレープだよみたいな。大丈夫だった、登録のままだった。僕も食べたかったんだ。じゃあ行ってくるね。シーソーのイベントとかさ変わってくると思うんですけどね。お互い痩せたんだから、こっちはまだ痩せてない世界線になってるのかな、謎に。こっちも言うて体重半分ぐらいになりましたけどね。だってこのシルエットただのいい女だもん。ここまで作り込まれてないです。だよな。このゲームってそういうとこあるよな。筋力ももう鍛えなくていいまである、もしかして。もしかして筋力やる必要ない説ある。これはもしかしたら筋力やる必要ない説があるかもしれない。ダイエットするんだったらもうダイエットでいいような気がしてきた。でも何やろうって話です。ウォーキング動画かな。まあ、金稼いだり、まあ、根性を鍛えたりで、そろそろ月間お礼芋がもらえるでしょ。でまあ最後の調整をどうしようかなっていう。あ、文系まだいる。確かに文系そんなにやってないんだよな、意外と。
文系47ですから、まあ、理数系24しかないですけど、完全に理数系は切ってる感じがしますね。お礼も。みーいいか、グッジョブだ、あとちょっと頑張れ。普通とか言われたんだけど、文系と運動系あとちょっとやる感じかな。でも普通ってどういうことなんだろう。だってラブラブ度もピンクじゃないですか。ステータスもこれだけ20丸で普通なん、何が普通なんだろう。全くもって普通でも何でもなくない？普通じゃないよ、異常で。まあ、文系と何でしたっけあれ文系と何でしたっけ、ごめんなさい、文系と何だっけ、もう忘れたんだけど、文系が足りないの分かったけど、あ、運動か。なんか BGM なんかすごいなんかラスボスみたいになってるけど、なんだこの、あ、っていうかやばいやばい、どうしよう。休日バイ、いやバイトかな、どうだろう、わからんな。休日バイトかデートか、デートも月1ぐらいでいいと思うんですけどね。どうせクリスマスはイベント入るでしょ、俺が何もしなくても。冬の BGM すごいなんかラスボス感あるね。ラスボスもしくはラスボス前のダンジョンみたいな。プレゼント？プレゼントってわざわざ買いに行かないといけないの？なんかクリスマスとかになる前に、あ、クリスマス前だからプレゼントを買いに行かないとみたいな、入らないの？そういうインフォメーションは。マジで初見のプレイヤー泣くと思う。そういうインフォメーション入れてくれないのとしたら。僕は教えてもらったからそういうのができますけど、プレゼントってどこに買いに行ったらいいの？何屋さん？何屋さんに売ってんの？エリザベス？問屋？アイテムショップ？アイテムショップで買う誕生日プレゼントのあれと一緒でいいのかな？普通にアイテムショップで良いの？なんか特別ななんかこうあれとかないんでっか。今言うほど金ないぞ、よく考えたら。マーブルへようこそ。14,500円だからね。ほらサムライロック買えないけど、元のトールくんだったらアニメソングでいいんですけど、元のトールくん基準でいいのこれ。ねえねえ、元の登録だともうアニメソングで勝ちだと思うんですけど。悪魔辞典フィギュアか、あ、フィギュアでもいいな。怪獣ユミゴン、フィギュアかアニメソングだな。登録好きな美少女なの、じゃあ怪獣フィギュアじゃないかな。で怪獣フィギュアで香水とかな、わからんもんな。ちょっと爆地がでかすぎるもん。やっぱ怪獣フィギュアだな、そう考えると。お買い上げありがとうございます。クリスマスに怪獣フィギュアってどうやねんって思われる。クリスマスっぽさが引くぐらいないですよね。デデデデ、冬の BGM すごいいいな。ベベベベンベベベーン、レレレレンレレレーンみたいな、レレレレンデンデンみたいな。なんかカードキャプターさくらのデデデデンデンデンみたいな、なんかそんなオープニングテーマあるじゃん。なんつったっけ、ルルルルンルンルンみたいな、あれみたいなのが。
僕は何度も言うけど、カードキャプターさくらはカードキャプターさくらホモまとめしか、そう、プラチナプラチナ、ルルルルンルンルン、ルルルルンルンルンみたいな、ちょっとあれっぽくない、ルルルルンルンルン、見つめ合うとルルルルンルンルン、まあ運動でもするか、ルルルルンルンルン、ルルルルンルンルン、ルルルルンルンルン、メロディーメロディーとかそう細かいこと気にするね、細かいんだよそれね、誤差を気にしてはいけない、わかるね。あ、ねえ、もう帰るの？誰だこのホストこんなホスト僕は知らない僕が知ってるのはメガネでデブってて気持ち悪くて、でより気持ち悪い怪獣が好きなやつなんだけど、誰だこいつは。うん、じゃあ よかったら一緒に帰らない？むしろ毎日一緒に帰ってないんだって。ピロン、よかった。 T シャツのセンスも変わったよ。せっかく一緒に帰ってるのから何か聞いてみようかな。趣味ね、苦手なものとかちょっと聞いてみようか。トルクで何か苦手なものあったっけ。僕は夏がちょっと苦手かな。夏？夏？なんだかものすごく体力を消費する気がしてすぐ疲れちゃうんだ。なんかデブの頃のトルクを引きずってないか。あと近くでセミの鳴き声がするとちょっと怖いかも。ほう、なるほどね、そうだったんだ。確かにここ最近の夏って本当暑いもんね、まあ、去年なんかね本当災害級の暑さなんて言われて 41. 何度か記録しましたからね。うん、でもその暑い中で食べるかき氷はすごく好きだけど。あ、いいよね、お祭りの屋台とかで買ったりさ。また一緒にお祭りとか行こうね。そうだね、行けるといいな。この顔で言うとまるで病弱美少年、発光の美少年。ルルルルンルルンルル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 ンルルルルンルルン。もはや何しようって話ですけど、あんまりやることがない。エステ行く金これでたまるよな。ルンルンルン。あ、エステは別にそうだ、休日行かなくてもいいんだよ。休日何しよっかな。全パラ100は無理じゃないかな、さすがに。理系とか今死んでるし、逆に言うと理系今のパラでもいいってことは本当にトールから理系いらないんだなっていうのが。おお、なんかレボリューション出た。デートってもうしなくても大丈夫？それともした方がいい？一応なんか次1回2回ぐらいデートしとこうかなって気はあるんだけど、しなくていいんだったらなんかバイトとかした方がまあなんか金貯まって痩せれるからさ、そうしますけども、一応しといた方がいい。どうやろうか、しなくていい説もまああるはあるけど、うちさんの好きにやっていい。うん、じゃあ一応じゃあここはデートしておきましょうか。まあ、一応セーブする意味でもね、最近ちょっとセーブしてなかったか、セーブしたかな、ちょっと前したな。であれですかね、
若干コメントが静かになってきたなと思ったらもう1時近いんですね。ノーマルエンドもやろうかなと思ったけど、さすがにあれですかね、トール君攻略したらさすがに結構いい時間になりそうですね。散らかってるけど、やっぱラブレボなんだかんだ時間かかるな。ノーマルまでやったら多分3時近くなっちゃうだろうね。いやもう1時近いですよ。ほんまにあと12分で放送4時間ですからね。なんか若返りましたよねこのトールくん。なんか変に目がでかくなって。あ、ごめん。なんでやねん。今日は限定商品の発売日で。ニコって笑ったから。買いに行かないといけないんだ。オッケーかと思ったやん。ニコって笑ってダメだと思わなかった正直。チョベリバなんですけど。ちょっと徹夜明けて眠いからごめんね。そういうとこやぞこのゲーム。じゃあ、ああ、いけた。君の好きなところに行こうか。頬をあからめるのね。公園とか行ってみますか。この公園も昔よく一緒に遊んだよね。シーソーの話するか。シーソーの話か。今はダイエット用のジョギングコースになっちゃったけどね。もうダイエットしてないでしょ多分。してんのかな。あれから随分大きくなったけど君は全然変わらないね。これなんだっけ、これそうでいいんだっけだよね。これ難しいよな。でも改めて見てもそんなのは別に関係ないよ。君はずっと変わらないって僕は思うよ。ダイエットはしてないよな。筋トレとかしてるかもしんないけどね、わかんない。でもどうなる。デデデデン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 。さーてサウナじゃない、サウナとエステすぐ間違えな。エステって金ゼロにするか。クリスマス前に金ゼロにするわ。ルルルルン。あ、どうしよう、 CD 聞いて完全にゼロに。いや、まあ大丈夫だろう。まあちょっと金ゼロは不安なので、ちょっと2回ぐらい金稼ぎして、ここでレボリューション引いたら、でもマジで40キロ台あるよな。40キロ台あるぞ夢の。40キロ台っつったらもう興味、グラビアアイドルとかでもそんな人なかなかいませんよ。知らないけど、女の子の体重俺知らないけど。今日はどうする。女の子の体重正確に言う人、おレボリューション来たけど50キロ台だ。惜しい。あとなんかちょっとやればもう40キロ台。よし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 。54キロの女から 3.8 キロ絞るエステすごいよな。54キロから 3.8 キロ絞るって相当なエステですよ。100キロの女から 3.8 キロ絞るならまだわかるけど、54キロの女から 3.8 キロってどうやって絞ってんの。相当だよね。ちょっとダイエットしてみるか。これで金、なんかわかんないけど理系もやった、ね、これだったら1万5000円出せますよね。
49キロになれなかったな。なかなかこの50キロから40キロ台の壁って厚いんかな。 0.4 キロか。お誘い。せっかくのお休みなのに。デート誘わなくてもうなんか多分来るだろうな、ちょくちょく。もし暇だったら、そのどこか行かないかなって思って。モロチン。え、じゃあ行きたいところに合わせるよ。なんかある程度やったらさ、お部屋でお話の方がむしろなんかイベント起きるとかマジないんすか。さっきも同じこと言ったけど。それじゃあ行こうか。スポーツセンターとかで急に行きったりしないか。僕実はバスケが得意でとか急に言い出したりしないか。あ、卓球のままだ。卓球かな。あ、確かに見てない会話見れるから。そっか、じゃあ次お部屋でもいいかもしれない。嫌じゃない。確かにずっとなんか卓球とお好み焼きの話を繰り返してるんだよな。なんかそれはちょっと味気ないよな。うん、僕でよければ。でもなんかこの見た目だったらちょっと卓球似合わないですね。じゃあ始めよっか。卓球プレイヤーには申し訳ないけど、なんか卓球やってる顔じゃないですよね、今。テニスとかバスケとかの顔してるよね。モテそうなスポーツ。サッカーとか野球ともちょっと違うんだよな。なんかバスケ、テニス、そんな感じがしますね、正直。乗馬とかね、そうそう、そういうモテそうなやつ。フェンシングとかさ。携帯トゥー、昔にやるか。レボリューション、はい、レボリューション、3レボ。お、よし、49キロ。よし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 、40キロ台来た。うおー、もうカリッカリ。むしろ普通の女よりももう痩せてるよな、これ。40キロ台ってなかなかないでしょ。まあ、身長にもよるけど、言うて50キロぐらいあるでしょ、女言うてもね。えここで私75キロありますとか書く勇気のある女性視聴者いないか。もうちょっと痩せてみる なんかここまで来ると。いや、ほんと腰も細いしさ。これなんだ、ヨガって。あ、情報マップスのヨガってすげえな。へえ、すごい。ここは、あっと間違えた。ここはクリスマス前に働いてみるか。で、クリスマスに何やるんすかね。何をやるんですかね、私は。もうあんまりやることがない。ヨガやるか。ほんとヨガの達人になってるか。やってないコマンドなんかありましたっけ。言ってないとかそこそこあるような気がするけど、わからんな。お、48キロ。キャノンコ48、すげえ。もうこうなってくるとだんだん痩せるのが面白くなってくるな。筋トレにハマる人のなんかこう傾向みたいになってる。最初は健康のために筋トレやってきたのに、だんだん筋肉がつくことに面白くなってきて、どんどんゴリマになってしまうって。あ、文系とまだ足りてないの。そう、もう足りてるものだと思った。
この時彼氏がいたらさぞかし素敵な一日になるんだろうけど。ん？誰だろう。はーい。あ、来た来た。トールくん。いきなりごめんね。実は、あの、今日なんだけど。このゲームって何月までっけ？ 3 月まであるんだっけ？予定空いてるかなって思って。もっと事前に確認しなさいよって話ですけど。予定？映画のチケットがあるんだけど、一緒にどうかなって思って。なんだ、ボヘミアン・ラプソディか。いいね、見に行こう。いいよ、映画見たい。よかった。じゃあ廊下で待ってるから、準備できたら来てくれるかな。いいと思う。うん、ちょっと待っててね。そう、何かクリスマスプレゼント渡そうかな。フィギュア。まあフィギュア、なるほど、買いに行けないのな。314でラストか。これなんだけど。実質2月までって考えてもいいかな。結構混んでるね。同じ場所でね、なんでみんな当日。確かにな。これって今年話題になってる有名監督の出たアニメーション映画。前評判高くてかなり注目されてるらしい。席空いてるといいんだけど。そっか、チケット持ってるとはいえあくまで前売り券だもんな。席を取ってるわけじゃないもんな。なんか迫力あったね。うんうん。エンディングもしっとりしてたし。エンディング、なんかまた緑色のワードが出てきたんだけど、ケルベロスに続いて。なんじゃこれ。番組の最後になんかこのキーワードを使ったクイズがありますみたいなコーナーがあんのか。最後のシーンは結構ジーンときたよ。キーワードをメモしてハワイ旅行を当てようみたいな。そうだね、トールくん扱ったっていうのはやっぱり好きなんだなっていうのはよくわかるよね。作品に対してもすごく観察してるみたいで、よくわからないシーンとか詳しく説明してくれる。トールくんって本当に細かく見てるよね。やっぱり監督目指してるからなんだろうね。そんなことないと思うけど、やっぱり演出とかは気になっちゃうかもね。アニメ業界の監督にこんなイケメンの人いるんですかね。にしてもアニメ業界に失礼かもしれないけど。そっか、じゃあトールくんが作るときにはすごい凝った映像になったりして。そんな風にできるといいんだけどね。見てるみんながどうやったんだろうって繰り返し見ちゃうようなさ。なるほど。そっか、早く見てみたいな。君のためにも頑張るよ。もう告白やん、実質。期待してるよ。そんな風に言われるとプレッシャー感じるな。キャノン子特製プレッシャー。あ、じゃあそろそろ行こうか。うん。あの業界で綺麗な派手にするの無理じゃん。あ、確かに。てか、なんか知らない街に出てきたんだけど、なんだここ、マロニアって書いてあるけど。マロニアってなんすか。どうしたの。映画館に忘れ物しちゃったみたい。ちょっと待ってて。いや、一緒に行ったらええがな。うん、わかった。はあ、こんなところで一人で立ってたら誰かに声かけられちゃったりして、なんてね。あの、すみません。なんだこのはてなはてなはてな。マロニエなら僕もなんか聞いたことある。はい。うわ、本当にかけられた。ただいま10代の女性の方にアンケートを行っているんですが。はいはい、10代の女性ですよ。うげ、なんだキャッチか。美容やダイエットに興味ありませんか。まあ、ないといえば嘘になるね。一応セーブしとくか。もうなんかこれ何？え、何？なんか大…え、これまさか大事なやつな？これが大事なやつとはとても思えないんだけど、普通に考えたら。大事なの？スチルあります。あ、じゃあ僕この後の展開予想していいですか。
断りきれないキャノンコ、マゴマゴしてるうちに何か売られそうになる、そこをトオル君がやってきて、やめろ、これは僕の女なんだから悔しく話しかけないでもらえるかな、ありがとうトオル君、ブチュー、怪しげなネオン街に消えてく2人。はい、ネタバレしたからもう見る必要ないな、もはや見る必要ないまであるぞこれ、あえて間違えるまであるぞ、もうだって今言っちゃったもん、僕が皆さんにもう言っちゃったから、展開先に見る必要がないまでありますね。まあ一応見せてあげますけど、僕は優しいので。うるさいな、でもあんまりはっきり言うのもなんだし、とりあえずこの先のうちの事務所でお話ししませんか。おい、出た、はいはい、ここまでは予想通りですよ。ちょっと、わ、どうしよう、引っ張られてるねえ。お、これすごいかっこいいセリフを、トール君。おい、はいはい、すみません、何ですか。僕、彼女と一緒に来てるんですけど。なんかもう一つ強いセリフじゃなかったな。で、俺の顔すげえしっかり隠れてる痩せてても痩せてなくても使えるスチルだこれ。痩せてようが痩せてなかろうがどっちでも同じ。トール君、本当はこういうの苦手なはずなのに。お時間は取らせません、お話を聞いていただくだけで結構なんです。このキャッチも強いな。普通男来たらもう帰ると思うけど、このキャッチは。これからも予定もあるし時間ないんでごめんなさい。いやだから強いなこのキャッチ、未だにこんな強いキャッチいないだろ。あんまりしつこいと誰か人を呼びますよ。誰か男の人呼んで、うん、手がアメリカン、あ、本当だ、手がアメリカンとこじゃない、手というか指が。行こう、まあ、ある程度痩せてるってことは織り込み済みなんだろうな。うん、で、部中ネオン街マンションやんけ。まあ、ここからマンションでいたす可能性もあるけど。トール君ありがとう。ううん、ごめんね僕こそ。まあ、一人で忘れ物取りに行ったのはまあ割と謎行動だけど一緒に取りに行ったらいいじゃんって話だからね。え、僕が忘れ物なんてしたばっかりに一人にしちゃって。違う、一人で取りに行ったことが問題やね。全然、だってすぐ助けてくれたし、トール君があんな風に知らない人に言うなんて。ここは下だと思いますけどね、もう怖いから一応セーブしますけど、もう本当にあれですわ、怖いゲームですわ。一緒に行くと歩かせてしまうから、それ考えると、あーなるほどね、そっか、なるほど、そこはあんま考えてなかったな。なるほど。で、まあ道端でなんか待たしとくってのもちょっとあれですよね。なんか喫茶店とかあるんだったら別ですけど。そんな、だって嫌な思いさせたくないし、何かあったらと思ったら。すごく助かったよ、ありがとう。うん、あ、そうだ。なんだい。今日は付き合ってくれてありがとう。二人きりでクリスマス過ごしたいって本当はずっと思ってたんだ。ただなんかツリーとかそういうクリスマス感のある場所には行ってなくねえか。え、だから今日は一緒にいてくれてすごく嬉しかった。トール君、これクリスマスプレゼント、受け取ってくれるといいな。キャノン君もほんと後ろ姿細くなったよね。ありがとう。あ、これ綺麗に輝くマリンブルー。マリンブルーってなーになんかいまいち物体を想像できないけど、マリンブルーっていうのはつまり何。これバリ島で私が見ていたネックレスなんだ。へえ。高くて買えなかったんだよね。マリンブルーが深い青なのはなんとなくわかる。
具体的にはなんやねんって、まあネックレスだったんだけど。どうしてこれ？すごく気に入ってたみたいだったから、いつかプレゼントしようと思って、お店でみんなが見ていないときにこっそり買ったんだ。ああ、ほら結果的には僕がさ最初に想像してたようなシナリオじゃないですか。サプライズでプレゼント渡したいっていうね、言ったべ。だからもう結果的にあの時僕正解だったってことでいいですか？はい、いいです。もちろんいいに決まってるじゃないですか。むしろミツさんはラブレボの上を言ってます。2個上を言ってます。丸。きっと似合うだろうなって思いながら。ほう、あの時よりもさらに10キロ以上痩せてますよね。トール君、でもこれすごく高かったでしょ。ううん、うん、喜ぶ顔に比べれば全然。言うてね、アメリカで仕事もしましたしね、トール君は。まあ2個上を言った結果、まあちょっとね、ちょっとあれなことになりましたけど、逆に裏の裏を書きすぎたみたいなのも。まあ下でしょうね、下でしょうけど、一応セーブさせていただきます。このゲームってすごく難しいのが、なんていうの、不正解の選択肢もなくはないなって思わせてるとこなので。多分あれだろうな、このゲーム長いのは結構僕がビビっちゃって結構細かくセーブしてて、そのセーブにかかる1回の時間が割と長いっていうとこでしょうな。ありがとう、すごく嬉しいよ。よかった、そう言ってもらえるのが僕もすごく嬉しい。大丈夫か、私この後渡すのフィギュアなんだけど、怪獣のフィギュアなんだけど大丈夫？マリンブルーに対するアンサーになってるかな。登録の発言が以前とちょっと違う気がするのは気のせいなんかじゃないよね。このネックレスきっと似合うよ。そうかな。うん、だってどんどん可愛くなっちゃって、今だったらペンダントの方が霞んじゃうかもね。まあね、52キロ痩せましたからね52キロ痩せてしまいましたからね、最初に比べると。怪獣の目にきっと宝石入ってる、なんかすごいね、怪盗キッドのなんか宝石の隠し方みたいなやつだよね、コナン君の怪盗キッドの回の。トール君、それは言い過ぎだってばよ。そうかな。ねえ、僕がつけてあげてもいい？うん、お願い。ほら、やっぱりすごく可愛いよ。ありがとう、大切にするね。確かにマンションのマンションの前でいっちゃつく、宝石の目から槍が、あの怪獣だったらそうなるけどね。あのね、トール君、私もあるの、クリスマスプレゼント。ほら、なんか BGM がちょっと間抜けになってきたもん。これなんか改めて照れちゃうね。僕に？それは他に誰がおるねんって話なんですけど。うん、トール君以外にいないって。ありがとう、すごく嬉しい。喜んでもらえてよかった。僕ここまでしてもらっていいのかな。怪獣のフィギュアで何言ってるの、私の方がいつも面倒見てもらってるし。ありがとう。うん、なんだかいつもと変わらないような一日だったけど、そんな時間がすごく大切な気がする。きっとトール君のおかげだよね。ありがとう、トール君。で、フィギュアでよかったんかい。デデデデンデデデデデデデンデデデデン。今日から冬休みか。うわ、なんじゃい。びっくりした。急にブルッときた。今年の冬は冷え込むな。いや、びっくりしたね。急に画面がビロビロンって揺れたから。じゃあちょっと一回トイレ行ってくるわ。2時間経ったところで。ちょっと寒いね今日は。